とうことんとこ伊藤とアシスタントのくーちゃんです。はい、今日もこの2人でやっていきますよ。今日は10月の9日金曜日です。はい、台風14号が接近しておりますけども、皆様いかがお過ごしでしょうか。はい、こちら愛知県東海地方には明日の10日の朝から夜にかけて接近する恐れがあるということなので、はい、今日はせっかく雨降りですけども香りのバラ咲いてくれておりますので、その香りのバラパパッとカットして、雨降りの中そしてこちらの天空スタンドに飾って香りを楽しんでいこうと思いますよ。ちょっとバラで今日は遊ぶことは難しそうなので、飾って遊んでいこうと思います。天空スタンドに香りを楽しんで皆様にご紹介しようと思いますよ。それなんで最後までご視聴よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、ではでは香りのバラカットしていきましょうね。こちらエンジェルフェイスがクターンと雨でうなだれちゃっておりますけども、綺麗に咲いてくれておりますよ。いいですね。オークサムビューティー大きく咲いてくれましたよ。いいですね。クロードモネも綺麗に咲いてくれておりますよ。いいですね。シャンテロゼミサトが雨の中頑張ってくれてますよ。センチメンタルも綺麗に咲いてくれてます。そしてモモカが大きく綺麗に咲いてくれてますね。ジョセフィンブルースもちょっとだいぶうなだれちゃってますけど、綺麗に大きく咲いてくれてましたよ。はい、はい、そしてこちらのストロベリーアイスもとっても綺麗に咲いてくれてましたよ。雨の中頑張ったね。はい、今日も雨の中頑張って綺麗に咲いてくれてましたよ、バラたち。ねえくーちゃん、あーそうだね、頑張って咲いてくれてたね。はい、それなんで僕も頑張って雨の中カットしてきましたよ。はい、ああとってもいい香りです。じゃあくーちゃん天空スタンドにかけていこう今日も。よし、スタンド取って、よいしょっと、ありがとうねくーちゃん。ほっと、じゃあこちらをいつものようにカチャリコとかけていきましょう。はい、いかがでしょうか。今日のバラたちとっても綺麗です。雨の中くまずに頑張って咲いてくれてましたよ。いかがでしょうか。はい、だいぶ雨と虫にやられて傷んでしまってますけども、香りはとってもどの子も最高です。うん、いい香りだね。いい香りだねくーちゃん。あー、シャンテロゼミサトもモモカもセンチメンタルもオクサムビューティーも、ああとってもいい香りです。苗も、ね、うん、モモも、ね、ああストロベリーアイスも、うん、豆もみんないい香りだね、くーちゃん。そうだね、今日もみんないい香りだね、甘くて。ああ、最高最高。うん。ああ、まさに香りのミックスジュース。いやー。最高。あ、いい顔だね、くーちゃん。いい顔だね。最
こだね、クちゃん、うん、いい香りだね、今日も。うん。ああ、もうこれ、なかなかこの、天空ローズスタンドは、いいですよ、こうやって楽しめますから。はい、こちら、雑貨屋さんで600円で買ってきた、ケーキスタンドですけれども、なかなかいいですよ。皆さんもぜひこうして遊んでみてくださいね。ああ、今日も最高の香りだったね、くーちゃん。うん、そうだね。はい、本日の動画いかがだったでしょうか。どんどん雨がひどくなってまいりましたけども、皆様のお庭はどんな様子でしょうか。台風被害できるだけ少ないと良いのですけども、皆様のバラが守られますように、はい、祈っております。もう本当に台風は根こそぎ枝ごと倒していきますので怖いですね。害虫被害よりも怖いですね。はい、ではでは本日も最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうね。もっとねこれから王国の復活を祝って諸君らにラピュタの力を見せてやろうと思ってね。はい、これが分かった方は相当のジブリ好きです。